この子はムクドリ。灰褐色の体に白斑とオレンジ色のくちばし、足が特徴のスズメ目の流鳥です。雑食性で益鳥であり、昆虫、ミミズ、木の実、ムクノキ、クワ、クミなどを食べる。日本全国に分布し産地から農村、都市部の街路樹や電線などでもよく見られる。都市部で大群を作り、集団で空を舞う鳥柱が見られます。鳴き声はキュルキュル、チッなど多様です。名前の由来としてムクノキの実を好んで食べることからムクドリになった説。群れで行動する群来鳥、群れ気鳥が転じた説などがあります。